どうもタブヤンです。チャンピオンリーグ残すところ泣いても笑っても3試合となりました。西武ライオンズと対戦して勢いをつけましょう。所沢球場ピノー来ました。ピノ久しぶりの先頭打者ランニングホームラン。いや久しぶりだよね本当にランニングホームラン。大草原じゃないからね。あ、2番パック凡退か、もったいない。3番マッピーバナナベさん打ち上げた。4番タロスケ2アウトランナーなしはフルスイングでタロスケナイスバッティング。後ろにそらした。これなかなか広い球場だからランニングホームランもあるか。無理戻れ。5番サンドラ しかしピノのランニングホームランで1点。さあこれ以上負け越してるからね、負けられない戦い。ここで負けたらもう優勝はないですね本日ね。西武とナムコスターズの生き残り合戦ですね。ここはランニング早い。秋川さん、おらおらおら、あぶねえ。気をつくか、前の試合調子良かったな。4番キヨスク、気をつけて。ここは三振に、よし。6番アムル、おっと選球眼がしっかりボールを見極める。そんなに簡単じゃないよね。集中集中、いいね。内野安打か、セーフ。龍馬絶好調、絶好調だけどバント、ナイスバント。自分も生き残るというようなバント。おお8番絶好調、過激よ。うわ、ピッチャーのとこがラップこれはでも帰れないな。これは帰づらいね。どうだ、無理だよな、惜しいな。さすがにラップは帰づらいね。でストラーデコース、ちょっと力を抜いたピッチングしてみるかね。ラップね、オッケー、打たして取るピッチングでね。でもこれね、緩い球投げたらもうプロスターズとかには通用しないんだよね。ピッチャーでもホームラン打たれるからね、なぜか右左、じゃあ右が中心だ。柿さん、フォアボールでもいいぞピノ。早いな。あー、そこでサードに取らせなかった。追い込まれた。よし、ナイスカット。おー、よくボール止まった、バット止まった。あらまあ、三振か、くそ。バットに当てただけ。マッピーもう一回作って、マッピーが出るだけでもタロスケがねチャンス作ってくれる。
ああ、それをフェアグラウンドに。おっしゃ、ナイスマッピー。トールいけるか、マッピー。トールいけ。154キロ速球無理か。おお、マッピー盗塁成功。さあ今度はタロスケが見せる番だ。うわー、なかなか返せません。よし、下位打線打たして取るピッチング。おらおらい。省エネピッチングで行きたい。うーっと、これ届くか。足速い、走ってきた。うわ、セーフか。速いボールじゃなかったからか。嘘でしょ、嘘。この1、2番強烈だね。ここは全力投球で行こう。やばいぞ。おっしゃー、危なかった。負ければ終わりのサドンデス。いい球場ですね。叩きつけるバッティング、いいバッティングだー。こういうバッティングをしたいねー、次の試合もね。プロスターズ戦、アニメスターズ戦もしたい。さあ龍馬絶好調。これセーフだろ、アウトか。戻ればよかったな、セカンドに。龍馬盗塁してくれ。どうだ、ギリギリセーフ。さあ過激を行け、調子いいから。ピッチャーゴロー。スコアリングポジションまでは今日行くんだけどね。ラップ行けるとこまで行け。いいですよ。手鍋さん調子がいいのか。これホームランで同点だからね。あ、疲れてきた。この回までか、ラップ三者凡退。松兄、あ、ラップのとこ代打。松兄は右バッターか。ワーギャン行くか。ワーギャン早くも出てきました、ワーギャン。ああ、代打の切り札ワーギャン。1番ピノ。フォーク落ちるか。早すぎたね、バッター。さあランナーなしでパックホームラン狙う。なあ、いまだピノのホームランだけ、ランニングホームランだけか。さあ2番手、おらい。ここ三者凡退でいきたいね。よしよしよし、よし、テンポよくいこう。3番マッピー、いいバッティング、お手本のようなね。初球からいけ。早いボール、どうだ、やばいなこれ。おーい、セーフ。さあ、タロスケ。右対右がちょっと、最近不調だね。追い込まれた。当てるので精一杯でも、進塁打にはなった。さあ、サンドラ。転がせ、転がせ。マッピー突っ込むから。エンドラン、なんだそりゃー。
最低だ。ここで転がしておけば。あぶる。なあ。ピッチャーフライ2発か。なんたることだ。1番バッターから、ここは気をつけないと。よし、先頭バッターを仕留めた。2ストライク。ゆるい感じで OK。 ツアウト。秋山監督、三振だ。ここはよし、スイートナイス、三者凡退、ラッキーセブン。鍋富さん、鍋富監督か。7番8番調子いいんだよね、もともと。よっしゃ、落とした。龍馬ナイス、過激よ。龍馬バント、さあ1点を取りに行こう。代打、代打田部屋行くか。アポロン、失礼。あっと、早すぎた。追い込まれた。最悪の三振、代打三振。ピノ転がせ。あー、そこじゃない。ピノ、ラッキーセブン。4番から、この回がポイントだね。よし、デストラーデ。あー、これは内野安打だ。ホームランで逆転。ほらほら、スタート。辻さん、よしよしよし、ホームランにはならんでしょう。ここ、うそー、もうフォックスも限界だよ。よっしゃー、ヤマメパック、パックでかいの狙ってます。さあマッピー行こうぜ、内野安打。違う、そっちじゃない。セカンドに取られると無理だ。タロスケイ、三者凡退、淡白な上位打線。代打構成か、代打になって弱くなった気がするけど。オッケー、代打鬼宇田さん、スイッチヒッターか、足速いのかな。足速そう。よし、1番に戻って。あー、これ9回嫌だね、2番バッターから。さあ9回、あ、九郎さん、いった、ーホームランか、これきたー。サンドラやってくれました。左対左、棒球が来たね今ね。あ、もう累計同じ球来るんじゃない。おーい、なあ、次誰だ。龍馬、龍馬校長。タブヤの出番ないね今日。いやでもこのホームランはでかいね。過激よ、やっぱタブヤの出番なし。このここで打ったら出番あるけどね。過激よ、打ってくれ。
あー出番なし。しかし最終回はこの人がいるから勝てる。あ、スイッチヒッター平野キャラ8、キャラ8、3試合ぶりの登板だよね。負け試合で休んでたから。3番4番怖いよ。でもランナー出さなければ一発あってもね、1点差だから、この2点目っていうのは大きいよね。さあ最後全力でよっしゃー。さあ次の試合に弾みをつけるまではいかないけど、なんとか勝ちました。挑戦権獲得。他のチームの試合やっていきましょう。 A チーム対、メジャー。メジャー勝て。メジャー負けたー。くー。残り2試合で2ゲーム差。 P チーム対ジャイアンツか。 P チーム対ジャイアンツ、頑張れジャイアンツ。お、ジャイアンツ勝ちました。ということで A チームが2敗以下。ナムコスターズ勝率5割まで持ってきました。残り全部勝っても6勝4敗。 A チームに勝っ、うちのチームが勝ったとしても2連敗してくれないと優勝はないという厳しい戦いです。A チームマジックついてるってことだよね。最後まで諦めません。それではまた、さよなら。